チャイナショックで世界の鉄鋼会社が廃業。そんな中、日本製鉄だけは好調なようです。中国の鉄鋼メーカーがやらかしたせいで、世界中の鉄鋼メーカーが苦境に立たされています。そんな中、日本のとある鉄鋼メーカーが業績をどんどん伸ばしています。その会社は日本製鉄。同社は我が国で最大手、世界でもトップクラスの鉄鋼メーカーであり、国内および世界15カ国以上に製造拠点を展開しています。しかし、この業界全体が苦労している中、なぜ日本製鉄だけは超好調なんでしょうか。というわけで、今回は中国の鉄鋼メーカーがやらかしたことと、世界規模で躍進を続ける日本製鉄についてお伝えしていきます。それでは行ってみましょう。日本製鉄株式会社は鉄鋼の会社としてとても有名です。しかし、最近の業績はあまり良くありませんでした。実際に日本製鉄社長の橋本英二氏はその頃を振り返り、このままでは確実に潰れるという状況だったんです。製鉄コストが膨れ上がり、価格も30年ぐらいずっと安売りが続いていた。国内の製鉄事業が4期連続赤字になり、日々キャッシュが出続ける中で、本当に自分が請け負って再建できるのかと思いました。と語っています。そもそも日本製鉄は2012年に新日本製鉄と住友金属工業という2つの会社が合併してできた会社。つまり企業名としては比較的新しい会社というわけですね。両社は日本の鉄鋼業界で長年ライバル関係にあった会社でした。なぜそんな両社が合併したかというと、理由はグローバル競争で存続していくためです。要はそれだけ近年の製鉄業界は国際的に競争が激化しているということなんです。日本企業は以前製鉄業界で世界のトップを走っていました。しかし時間が経つにつれてその状況は変わっていきました。変わった主な理由として、中国の鉄鋼メーカーが力をつけてきたことや、ヨーロッパのアルセロールミッタルのような企業の出現が考えられます。このような原因によって、新日本製鉄の生産量は世界4位まで後退し、2012年に生き残りをかけた合併を経て、現在に至るというわけです。日本製鉄が作っているものとは、具体的に言うと、鉄です。ちなみに、今の時代、鉄の種類も進化しているんです。例えば、超配電鋼板という種類は、軽くて丈夫な鋼板で、自動車のボディ部分に使われることが多いです。これのおかげで安全性を維持しながらも自動車を軽くすることができます。さらに電磁鋼板という鉄も存在しています。これは簡単に言うと EV やモーターなどに使われている電気エネルギーと磁気エネルギーの変換効率が高い鉄鋼です。これはエネルギーロスを最小化する省エネ材料として需要を伸ばしています。これらのおかげで日本製鉄の収益は格段に増えているのです。2023年5月10日に発表した最新決算は、売上が約8兆円に達し、事業利益は2年連続で9000億円を超えています。はっきり言って、業績は好調だと言えます。ちなみに、そのような成果を上げることができた要因は、国内向けの売上が良かったからです。業績が下がった後、うまく解決方法を見つけて業績を回復させたのは、さすが日本企業ですね。一方、海外向けで言うと、近年の工事用は低迷しているため、実に厳しい状況になっています。しかしそれは日本だけではありません。世界的に見ても、今、鉄が売れない状況の大きな原因は、中国の不動産不況とコロナウイルスです。鋼材商社の重要顧客である不動産デベロッパーが、金融機関からの資金の借り入れや物件の販売に苦戦しています。そのため、新規の開発案件がほとんどない状況なのだそうです。そんな状況に加えて、中国のコロナウイルス対策などが重なり、事態はさらに深刻化しました。人の動きが制限されるということは、建設労働者を現場に集めることができなくなってしまうということ。
そんなわけで、すでに着工している工事ですら進まなくなってしまったのです。また、世界中の鉄鋼メーカーが苦境に立たされている最も大きな要因としては、中国の鉄鋼メーカーによる過剰生産の影響です。鉄鋼業界を語る上で、中国との関係性は外せません。近年の同国は、米中貿易摩擦に対応するための景気刺激策として、利益がすぐに出る産業を大幅に増加させています。その影響で、鉄鋼製品の価格が全体的に低迷し、その波が世界的に広がっていったというわけです。中国の鉄鋼メーカーが過剰生産した鋼材を海外に安く大量に流し、国際鋼材市況を崩す、この一連の流れをチャイナショックと言います。中国はこのチャイナショックを過去何度も引き起こしてきたのです。とても迷惑ですよね。ちなみに、中国の国家統計局が2023年7月17日に発表したデータによれば、2023年上半期の中国の粗鋼生産量は前年同期比 1.3% 増の5億3560万トン、鋼材生産量は同 4.4% 増の6億7660万トンに達したとのことです。同日までに1から6月期の業績予想を開示した23社の上場鉄鋼メーカーのうち、半数を超える13社が純損益の赤字を予告したそうです。前年同期比で増益を見込む企業はわずか4社にとどまりました。23社の中で最大の赤字予想を示したのは、安徽省に本拠を置く馬鞍山鋼鉄です。その額はなんと22億3800万元約434億8600万円に上ります。しかし、国際鋼材市況を崩すようなやり方では結果的に自分たちも困るということ、学習能力あるんでしょうか。なので、中国政府も鉄鋼メーカーが国内で余った鋼材を海外市場に輸出するのを防ぐため、輸出を優遇する税制も取りやめるなどの対策をしています。2015年から翌年にかけて発生したチャイナショックでは、鋼材の国際市場が急落し、採算が悪化した際の鉄鋼大手が経営破綻しているのです。すでに大手企業が潰れているため、これによって世界中に動揺が広がり、さすがの中国政府も焦ったということです。そもそもチャイナショックになるような政策をやらなければよかったのではないでしょうか。現在、中国からの鋼材輸出が抑えられていることで、東南アジアの鋼材指標は大崩れせずに持ちこたえている状態なのだそうです。中国さん、どこまで世界に迷惑をかけたら気が済むのでしょうか。国内の鉄鋼メーカーの苦境は他にもいくつか原因が考えられます。例えば、貿易摩擦の影響で国産の鉄鋼製品の輸出量が落ち込んでいたり、鉄鉱石と石炭の価格が高止まりして生産コストが上昇していることなどです。そもそも鋼材と呼ばれるものは主に鉄鉱石から銑鉄という半製品を作り、それをさらに加工して作られます。鉄鉱石は自然界において酸化された状態で存在します。そのため、銑鉄や鋼材を作るためには酸素を除去する作業、つまり還元する必要があるのです。また、炭素は鉄鉱石に含まれる酸素を奪う作業があるため、この還元には石炭を用いる方法が最適だと言われています。この鉄鉱石と石灰の価格が高騰して高い状態に止まっているため、どのメーカーもコストを抑えられずに困っているのです。ところで、鉄鉱石などの価格がなぜ上がったのかというと、それは中国が関係しています。結論を言うと、中国とオーストラリアの政治的な対立が製鉄に使う原料の価格高騰を招いているのです。オーストラリアの鉄鉱石の確定埋蔵量は世界第4位で、石炭の確定埋蔵量は世界第3位となっています。要は、同国は鉄鉱石と石炭における世界トップレベルの輸出国なのです。しかし、2020年から中国がオーストラリア産原料の輸入を制限し、調達先を国内、北米、モンゴルに移しました。これにより、北米産原料炭の価格が急騰し、中国以外の海外メーカーがオーストラリア産の調達を増やしました。それが原因で、急激に鉄鋼の原料が値上がりしたというわけです。こうした状況を受けて、
世界の鉄鋼業界は苦境に立たされています。2022年のデータでは世界の粗鋼生産量は前年比 4.2% 減、日本も 7.4% 減となっています。笑えないくらい生産量が減っていますね。日本製鉄の2022年度の諸業生産量も前年度に比べて 11% 減少しています。しかしそれでも当社の売上は1年間で1兆1667億円増加、純利益も過去最高となっているのです。日本製鉄の好業績を生み出した背景には現社長の橋本英二氏が掲げる3つの改革がありました。その3つの改革とは、高級鋼を値上げする、国内鋼炉を5基削減し諸業生産能力も 20% 削減する、汎用品の比率を下げ高付加価値品に注力するです。まず1つ目の高級鋼を値上げするについてですが、これはトヨタ自動車向けをはじめとする鋼材の価格引き上げです。日鉄とトヨタの部品メーカー向け鋼材をめぐる21年度下期の価格交渉は1トンあたり2万円の大幅値上げで決着したのです。日本製鉄のこのような強気な姿勢に鉄鋼市場関係者は、これまでの召喚集を打ち破ったと言って一様に驚いたそうです。何しろこの値上げ幅は2010年度以降で最も大きいと見られていますからね。もちろんトヨタ側は世界での EV 開発競争が熾烈になる中で日本製鉄による負担増には落胆したそうです。しかし日鉄側は、高級鋼の価格は紐付き価格であり、むしろ今まで低すぎた取引価格を是正したに過ぎないと主張したのです。つまりトヨタが求める性能や機能に応えるため研究開発や設備投資を行ってきたのだから、その貢献に見合う価格を要求したということです。ちなみに重量で見ると車1台の8割を占めるのが金属です。さらにそのうち8割を占めるのが鉄とされています。鉄がなければ車は作れません。しかも先ほど紹介した超配電鋼板は車1台の4割を占めるのです。続いて2つ目の改革である、国内鋼炉を5基削減し諸業生産能力も 20% 削減するという方法です。鉄鋼業における鋼炉とは、鉄鉱石から銑鉄を取り出すための炉のことです。鉄鋼炉は製鉄所の主要な機関で、大型のものでは高さ100メートルを超えることもあります。言葉だけを聞くと確かに事業縮小のようにも聞こえますが、そもそも鉄鋼業は巨大な装置産業で、設備が大きく固定費も巨額です。そのため高い固定費を賄おうとすると、どうしても稼働率を上げるしかなく、採算度外視で生産安売りする状況が続いていたのです。なので橋本社長は日本製鉄の中核設備である鋼炉を動き停止することを決めたのです。実際に2020年に北九州市、2021年に広島県呉市と和歌山市の鋼炉が停止、2024年度末には茨城県鹿嶋市と続いていく予定となっています。鋼炉の停止によって年間疎通生産能力は1000万トン減って4000万トンになる見込みです。しかし日本製鉄としては、国内鋼材需要が現状の年間6000万トンから2025年度には年間5400万トンまで減ると見ています。人口減や高齢化で需要が減るであろう日本の現状に身の丈を合わせるという戦略です。そしてこの経営判断は結果的にトヨタなどの大口顧客との価格交渉に有利に働くことになるのです。損して得取れということですね。鋼炉の稼働率維持を重視するあまり、日本製鉄は需要を上回る生産能力を抱えていました。なので大手メーカーとの交渉では安い取引価格を飲まざるを得ない局面があったというわけです。ところが鋼炉を停止して生産設備のスリム化を図ったことにより、足元を見られてしまう弱みが消えたのです。逆に経営陣や営業部門の人たちが供給量の限界を交渉の切り札として打ち出せるようになったというわけですね。そして3つ目の改革、汎用品の比率を下げ高付加価値品に注力するにあたるのです。言い換えれば、
過剰設備の集約で固定費を削減しながら損益分岐点を下げたということです。橋本社長は2019年4月に就任したのですが、その頃の日本製鉄は赤字決算の厳しい状況でした。そこから最優先課題に挙げてきたのが収益力の回復です。結果、値上げを実現させた2021年度を機に日本製鉄の業績は回復していったのです。橋本社長、あっぱれですね。中国の過剰生産により鉄鋼業界は困難に直面しました。しかし日本はその難局を乗り越えたようで、さすがって感じですね。さて、このことについて国内から反応がありましたので、その一部をお伝えします。今までの製鉄は水素を排除するため石炭を蒸し焼きにしたコークストーを使用している。スクラップ製鉄は鉄製品には合金が多く、純鉄は少なく、混合金属の分離が難しい。どれも大変な道だが頑張ってほしい。メリットがないのにいる必要はない。なぜなら企業は営利企業だからね。本当に中国はやりたい放題だな。鉄鋼というか商品をやたらめったら生産したら供給過多で安く買い叩かれて業績が悪化することくらいわからないのか。まあわからないのが中国なんだけどさ。以上が反応の一部です。多くの人が頑張ってほしいと感じているようです。また中国の利益を最優先するやり方にたくさんの人が不満を感じています。もっと他の国のことを考える政治ができるといいのにと思いますね。そんな日本製鉄ですが、実は意外に思える相手に対して訴訟を起こしています。2021年10月14日、日本製鉄は中国の鉄鋼大手宝山鋼鉄とトヨタ自動車を相手取り、それぞれに対して約200億円の損害賠償を求める訴訟を東京地裁に起こしました。宝山鋼鉄が訴えられるのはわかりますが、なぜトヨタまでもが訴えられたのでしょうか。日本製鉄の発表資料によると、自動車の電動化に必要不可欠な無方向性電磁鋼板に関する特許を宝山とトヨタが侵害していると判断したためです。それぞれと協議を実施しましたが、問題の解決に至ることができず、法的措置を講じ知的財産権の保護を図ることにしたとしています。もう少し詳しく言いますと、宝山鋼鉄が複数のトヨタ社からモーターを取り出し電磁鋼板を分析しました。その後特許権を侵害する電磁鋼板を同社に供給したとしています。さらにトヨタに対しては、対象となる電磁鋼板を利用した HV などの国内での製造販売差し止めの仮処分を申し立てました。確かに自社の製品をパクったものを使用して作られたものを販売だなんてやられる方はたまったものではありません。ところでかつてトヨタと日本製鉄は盟友関係にありました。トヨタの海外進出に合わせて私鉄も海外の拠点を整備したりなど、錆びず塗装も落ちない日本車の高品質を支え、同社の海外での販売拡大を支えたのです。環境問題への関心が高まると、車両の軽量化につながる技術開発を共同で手掛けたり、円高やリーマンショックなどで業績が悪化した際には取り扱う鋼材の種類を削減することで原価低減を推進しました。まさに鉄の結束で支え合っていたのです。しかしここ数年で鉄の結束が揺らぎ始めています。その端緒となったのが2年ほど前に起こった特殊鋼をめぐる価格改定問題です。特殊鋼とは車輪やステアリングに使われるベアリング、エンジン部品、サスペンションなどに使われるバネなど特殊な加工を施した鋼材です。ほぼ同じ品質の鋼板と違い、さまざまな部品に用いられる特殊鋼は集中勾配に向かないため、部材・部品メーカーは日鉄から直で特殊鋼を購入します。この価格は前からの取引の方法で就航価格というものを見て決められています。かつて就航価格と特殊鋼の価格はほとんど同じように動いていたのです。しかし最近コスト削減を急ぐトヨタの意向で特殊鋼の価格だけが上がってきました。日鉄からこれを買って部品を製造するメーカーから高い材料を買ってバネを作ったのに
トヨタに納める価格が据え置かれたり、値下げを求められたりしたら採算が取れず、経営は成り立たなくなると各所から悲鳴が上がりました。鉄鋼業界は産業別の二酸化炭素排出量が多く、脱炭素では常にやり玉に上がります。その最大手企業である日鉄にとって脱炭素への取り組みは大きな経営課題です。宝山鋼鉄の量に限らず、日本企業が誇る技術が海外に流出する事案は様々な産業で後を絶ちません。例えば中国に進出した機械メーカー各社の競争力の要ともいえる金型の製造技術が現地に流出した事例は多くあります。また電気業界では IT バブルが弾けた2000年代前半にリストラされた研究者が韓国や台湾メーカーに転じたことで液晶テレビなどの技術が流出しました。結果として日本企業の競争力が著しく損なわれてしまったなどの例があります。海外への技術流出を阻止する体制が必要ですね。いかがでしたか？当チャンネルの感想ですが、中国はその場限りの生き方であり、取引先や消費者に感謝の気持ちがありません。一方の日本製鉄は中国のせいで起こったピンチをチャンスに変えて絶好調です。もしかしたら世界一になれるかもしれませんね。このまま日本製鉄には頑張ってほしいですね。中国はその場限り、いわば金だけ、今だけ、自分だけの考えですと、将来に大きなしっぺ返しが待っています。一言で言うなら信頼を失うということですね。自分さえ良ければ他人のことなんか知らないという傍若無人な態度を取る人や国を助けたいと思う人はいないでしょう。中国は鉄鋼のチャイナリスクだけでなく、さまざまな面でやらかしていますから、信頼を失う材料にはこと欠きませんね。日本製鉄とは大違いです。生産量を減らして自動車メーカーとの交渉を有利にした日本製鉄と、目先の利益のために大量生産して多くの赤字を出す中国の鉄鋼メーカー、この差は大きいですね。経営方針としてはどちらの方針が良いのか言うまでもないでしょう。よかったら皆さんの意見や感想も聞かせてください。それでは最後まで見ていただきありがとうございました。